親子で楽しむお手軽俳句、天空の神社とスカイテラスが絶景の車山、下山後はゆるキャンの聖地コロボックルヒュッテ。今回は長野県霧ヶ峰の最高峰百名山のですね、車山、標高1925メートルのお手軽スノーハイクをご紹介したいと思います。はい、今から車山を目指します。車山から下山してゆるキャンでも有名なコロボックルヒュッテに行きたいと思います。車山のおすすめポイント、一つ目です。車山方から、ハイクで40分。スカイシティからはリフト乗り継ぎで15分でピークへたどり着けます。2つ目ですね、ハイクでもですねかなり緩やかなのでスノーハイク入門にもおすすめです。3つ目、登山道からのですね景色が素晴らしく山頂も360度ビューの絶景です。雪山登山なので基本装備としてトレッキングシューズ、チェーンスパイクまたはアイゼンが必須です。詳しくは雪山親子登山デビューの動画をご覧ください。はい、駐車場の件なんですけども、車山方にですね一応駐車場が道を挟んでだいたい20台から30台前後ぐらい止めれるぐらいの駐車場があります。2月だったのでスタッドレス、四駆のスタッドレスをちょっと借りてですね向かいました。駐車場からですね少しちょっと上がった先にバイオトイレがあります。なので事前でこちらでトイレを済ませておくといいですね。それでは車山方から車山山頂まで登ってみましょう。雪山では走らない。途中の登山道からでも北アルプスの山が見えて絶景です。風が少し吹いていたので寒さ対策でネックウォーマーをですね、バラクラバスタイルにして、目出し帽ですね、寒さをしのいでいます。少し実演してみましょう。こういうふうにですね、耳を覆うように感じでかぶってあげると少しはマシですね。はい、もしね準備できる方はワークマンのメリノウールのバラクラバがおすすめです。今回は雪の量もすごそうなので念のため宿泊先でスノーシューと子供用のストックをレンタルしておきました。ただし行ってみるとですね、登山道も結構踏み固められていてスノーシューなしでもなんとか大丈夫でした。こうやって楽しそうに雪道を登ってるのを見るとイージースパイクとトレッキングシューズ買ってよかったなって思いますね。本当にルートが緩やかなので快適ですね。気象台のレーダーが見えるのが山頂です。山頂に着きました。だいたい40分ぐらいですね。見てください、この360度ビューの絶景。2020年にできたばかりのスカイテラスも最高です。チェーンやアイゼンを外してから入ってください。注意書きがあります。続いて
車山神社、天空の神社とも呼ばれます。神秘的で綺麗ですね。散歩感覚でこの絶景が楽しめるのは素晴らしいですね。分岐の看板によると、車山高原や白樺湖からも来れるようですね。4本ある天空の御柱も綺麗です。ちなみにリフトを乗り継いできた方はスキー場のスカイシティの方からになります。ご最新は大山積みと竹見中田です。それでは下山しましょう。本当は予定はですね、車山湿原の方を周回して、まあ、あと20分でですね、降りることもできるんですが、ちょっとこの後のちょっと予定がありましたので、同じ道をたどってですね、約20分で下山しました。実はですね、コロボックルヒュッテの前からも登山道実はつながってるんでですね、例えば先にコロボックルヒュッテに行かれて登山に行くこともできます。はい、山頂見えますね。レーダーがあるところが山頂です。あちらから下山してきました。これからコロボックルヒュッテに向かいたいと思います。イエイ、車山から下山してきました。コロボックルヒュッテと書いてありますね。今から他に行ってみたいと思います。イエーイ、イエーイ。コロボックルヒュッテとはゆるキャンにも登場したリンちゃんがボルシチを食べた有名なスポットです。楽しみです。運よくリンちゃんが座ったところに座れました。マグも可愛い。しかも買えるんですよ。ボルシチとパンも最高です。このサイフォンで入れたコーヒーが香り豊かで美味しいんですよ。今コロボックルヒュッテ行ってきました。ナタでボルシチを食べたりトトバを飲んだりしました。こんなにどっさりお土産を買いました。イエイ。気になるお土産の中身は別の動画でご紹介します。コロボックルヒュッテの前にある看板を見ると、車山湿原だったり八島湿原など霧ヶ峰は見どころ満載ですね。以上、親子で楽しむお手軽ハイク、車山のスノーハイクのご紹介でした。こちらの動画、親子ハイクの参考になりましたらチャンネル登録お願いします。